こんにちは、藤田です。今回は集客用お役立ちページ、モチベーションを維持するというお話をしていきたいと思います。あなたがビジネスされている方で、ウェブサイトを使って集客をされているならですね、そのサイトのコンテンツとして、いわゆるお役立ちページを作るべきです。ただですね、べき論の理解がどうこうっていうよりもですね、問題になるのはどっちかというと、モチベーションの維持の方なんですね。私のこれまでのクライアント様の多くがですね、このモチベーションの維持で苦労されてました。逆にモチベーションさえ維持できればですね、遅かれ早かれですね、大きな集客効果がですね、期待できることが分かっているんですね。そこで今回は、モチベーションを維持するためのヒントとなるお話をお伝えしていきたいと思います。はい、今回の動画でお伝えする内容です。お役立ちページを作る意義、リサーチから得られるものを理解する、他人のために頑張れるを利用する、こういった順番でお伝えしていきます。この動画でお伝えしているリンク先などの情報は動画の説明欄に貼り付けてあります。このタイミングでチャンネル登録しておいてもらいますと、後から探しやすいかと思います。私のことご存じない方多いと思います。簡単に自己紹介させてください。サクッと 1.5 倍速15秒ぐらいでお伝えしますので、見てください。藤田博と申します。ウェブ集客コンサルタントをやっています。大学卒業後、15年ほどシステムエンジニアとしてサラリーマンをやっていました。雑談独立して、フリーのコンサルタントとして15年ほどやってこれております。現在は顧問契約とオンラインサービスをサービスとして提供しています。よろしくお願いします。はい。お役立ちページを作る意義っていうことで、まずはお役立ちページのですね、必要性を理解することなんですけど、お役立ちページの定義ですが、これはですね、あなたのビジネスの見込み客の方々の持つ疑問悩みをですね、解決するためのコンテンツのことです。こういったコンテンツがですね、あなたのウェブサイトにあることでですね、見込み客の方は、あなたを専門家として認めることになります。大げさでなくですね、こういったコンテンツがある程度充実していればですね、サイトの権威を示すことにもなるわけです。またですね、お役立ちページというブログ形式で公開することで、人柄が伝わって親近感を持ってもらうこともできます。集客はリズメと考えている方も多いんですけど、実際にはですね、お客さんの感情が動くかどうかがですね、勝負なんですね。人はですね、理屈で買うっていうことはありません。まあ、あくまで感情でですね、購買するんです。加えてですね、お役立ちページがですね、豊富にあると、SEO 効果によってアクセスが増えます。お役立ちページに含まれるワードがですね、関連ワードが検索に使われるですね、ワードとマッチすることで検索結果に表示されるようになるんですね。そして、スマホ時代の今はですね、音声入力で検索するユーザーが増えているんですね。検索ワードのですね、バラエティがですね、以前に比べると予想できないぐらいに増えているんです。こういった状況ではですね、細かい SEO をですね、するんではなくてですね、なるべく豊富なコンテンツをですね、用意しておいて待ち構えておくのがですね、王道の SE であると考えます。はい、リサーチから得られるものを理解するっていうことで、お役立ちページをですね、作るためにはですね、見込み客の方々が持つ疑問や悩みをリサーチする必要があります。ただ、リサーチって聞くとですね、反射的にめんどくさいと感じる方も多いと思うんですよね。この感情が出てしまうとですね、リサーチ作業は進みませんから、まずはこれを解消したいところです。そこで、リサーチによって得られるものがいかに大きいかを理解していきましょう。実はですね、長年ビジネスをしている人でもあってもですね、お客様の持つ疑問や悩みをですね、完全に理解できている人っていうのはですね、少数派なんですね。ところがですね、リサーチをすると、お客様の持つ疑問や悩みがですね、明確に理解できるようになってきます。そうなると、お役立ちページを作る際にですね、役立つのはもちろんなんですが、それ以前に、今あなたがですね、提供している商品サービスの内容をですね、変更とかですね、あるいは追加するためのですね、ヒントにもなるんですね。次に、リサーチをしてコンテンツを作ることでですね、あなたの専門家としてのですね、知識が整理されて、よりブラッシュアップされます。あるいはですね、知らない知識なんかが見つかってしまってですね、結果として、あなたの専門家としてのですね、知識として足りなかったピースがですね、埋まることにもなるんですね。まあ、企業家の方はですね、勉強熱心な方が多いんで、新しいことへの取り組みっていうのはですね、結構積極的な方が多いんですけど、逆に、既存の知識について再勉強するっていう機会はですね、少ないと思うんですね。
ところが、お役立ちページのコンテンツ作りのためにリサーチをすることでですね、既存の知識がより強固になるということなんですね。そう考えるとですね、リサーチを行わなかったままですとですね、専門家としてですね、自負のあったですね、既存の知識にですね、抜けがあるままですね、放置されているという可能性もあったわけです。このように考えると、リサーチによって得られることがですね、非常に大きいことが理解いただけるんじゃないでしょうか。はい、他人のために頑張れるを利用するっていうことで、多くの人はですね、自分のためでなく人のためになるとですね、より頑張れるっていうことはないでしょうか。もちろんですね、こういった考え方はですね、人それぞれですが、少なくとも私はですね、自分のことよりも人のための方が頑張れます。もしあなたもですね、そういった類の方であればですね、この考え方を使ってお役立ちページを作ってみてください。つまり疑問や悩みをですね、解決できて喜んでいる人の顔を想像しながらですね、お役立ちページを作るっていうことですね。まあもちろんですね、できればリアルなですね、リアクションが得られれば最高なんですが、まあここではですね、想像力でカバーするしかないです。まあ想像では虚しい気もしますけど、その喜んでくださった方々はですね、あなたのビジネスの見込み客ですから、そのままあなたのお客様になってくださる可能性もあるわけですね。そして実際にお客様になってくださった方々のお仕事をですね、した際には本当に喜んでいただけたリアクションを得られるので、最高の気分を味わえるわけです。これはですね、まあいわゆる企業の醍醐味とも言えます。人はですね、自分が他人の役に立っていることを感じることで生きがいを感じると言われています。そしてこのことをですね、感じられるのがですね、企業の醍醐味だと思うんですね。起業をするならお金のためにですね、嫌なことをするんではなくて、生きがいを感じられることをして、お金は結果と考えた方がいいって言われているのはですね、このためなんですね。こう言うとですね、理想論っていう風にですね、言う方もいらっしゃるんですけど、私はですね、起業で理想を追わないならですね、最初からですね、雇われ仕事をやってる方がいいんじゃないかと思ってる方です。はい、今回は以上です。今回の内容がですね、お役に立ったようでしたら、グッドボタンいただけると嬉しいです。はい、このチャンネルでは収入源を増やして複数収入源を得るための方法をご紹介しています。チャンネル登録していただけると嬉しいです。新たな収入源として、私の一番のおすすめはあなたの持つノウハウをオンライン講座として作ってそれを売ることです。それに関する情報については、動画の説明欄にリンクが貼り付けてありますので、ぜひそちらもご覧ください。はい、今回も最後までご覧いただきまして、ありがとうございました。